ようございます。中午好。こんにちは。晚上好。こんばんは。今回もいろんな初めて体験します。リーユのハツラジ。ハツラジ。リー。リー好。今回もリーユで行こう。中国出身の歌手、そしてコスプレイヤーのリーユです。今日はですね、9月。2日合ってますね。今日は9月2日、昨日は9月1日ということで、昨日ね重大発表をしました。なんと私リユは高知学園さんのイメージキャラクターに決定しました。拍手。これはですね、高知学園ってあんまり日本人の人は知らないかもしれないんですけど、外国人の留学生を対象として受験予備校を展開していますね。昨日から JR 池袋駅前の巨大広告に登場しています。こちらは東口を出てすぐのところなので、みんな見に来てください。私はねまだ行けてないんですけど、なんか早めに行きたいです。もしかしたら会える可能性もあります、本物に。でもちょっと声かけないでください。謎、照れるからね。そしてこのお知らせはせっかくなので中国語もちょっと言いたいと思います。昨天9月1号呢有一个语言学校，名字是行知学园。我呢就是作为那个9月1号开始的一年是行知学园的代言人了。对，形象代言人也听起来就是很排面的感觉哦。大家在那个东京的话一定要去看一下哟，太有排面了，第一次拍这么大的广告，特别的激动。好的，谢谢大家。そしてオープニングから1つメッセージを紹介します。山形県水槽ネーム Numa-san からいただきました。ブルーレイ発売記念おしゃべり会お疲れ様でした。私も今回参加させていただいたのですが、緊張しすぎたせいがリーユさんが画面に映った瞬間びっくりしすぎて、おおって声を上げてしまいました。笑い。緊張で正直何を喋ったか覚えていないのですが、リーユさんとおしゃべりできて本当に楽しかったです。ありがとうございました。沼さん覚えてます。でも本当になんか私がこうこんばんはって声かけた瞬間、向こうがなんかお化け見たのなんかリアクションがあって、逆に私がびっくりしてて、え、何があった、大丈夫大丈夫みたいな、一瞬こういう感じになったんですね。沼さんね、沼さんのこのうおーは本当に私にびっくりさせたんです。なんていうか、めっちゃ緊張してるなって思いました。これからもね、絶対おしゃべり会もまたまたいっぱいあると思うんですね。いっぱい会えると思うので、これからも沼さん引き続き参加してくださいね。なんかね、逆に沼さんのおーってちょっとなんか沼さんのイメージ動きになるかもしれないです。絶対毎回やった方がいいと思うんですよ。はい、おしゃべり会ですね、ちょっと延期になったんですけど、やっぱみんなとおしゃべりできて本当にいいなって、結構久しぶりにこういうそんなに長くないんだけどちゃんと話できる機会があったんですよ。すごく嬉しかったです。そしてなんかおしゃべり会で背景がすごいいろんな私のなんかポスターとか CD とか飾っ
てたくさん飾ったりしてる人がいっぱいあったので本当に本当に嬉しくて、なんかいろいろ準備してきた人が本当にいっぱいあって、みんなお疲れ様でした。さて今回はこちらをやっていきます。1分間キーワードトークです。そう、水槽の皆さんから募集したキーワードを引いて、そのキーワードに沿ってトークしていきます。はい、今回もいろんな、あ、辻ちゃんの ASMR が来ました。キーワードが届いています。じゃあ引きます。はいはいはい、おはい、お題は焼肉です。そう、黒いパッパさんからいただきました。焼肉です。どうしよう、1分間。はい、いきます。ではキーワードフリートークスタート。まだ何を喋るのか全然考えてないんですけど、やっぱ焼肉は好きですよ、私は。そう、なんか実はですね、今でもまだこのなんか詳しい部位がわからなくて、毎回メニューを見た時、ここハラミはどこでしたっけみたいな、そう、この名前はどういう感じの肉ですかみたいな、全然知らなくて、もうほぼ毎回なんか組み合わせみたいな、あ、盛り合わせを注文するになるんですよね。で、唯一したのがタンとカルビです。あ、他にはあんまり詳しくないな。みんな教えてください。はい、ありがとうございます。なんか V に関してめっちゃ喋りました。そうです、はい、ありがとうございます。焼肉ね、なんていうか、専門の V のなんか名詞が、名前がいっぱいあって、今でもちょっとわからないんですよ。普通に中国語にしてもよくわからないから、逆に日本語にしてらもっとわからないから、なんかよければみんなちょっと なんていうかなんか教えてください。ツイッターでとか。はい、次のお題に行きます。ほ、お題はなんか長い、ついつい見返したくなるアニメは？はい、こちらはルナリアさんからいただきました。え？なんだっけ？はい、いきます。ではキーワードフリートークスタート。ついつい見返したくなるアニメなんですね。結構これは多分中学校の時一気にめっちゃハマってて、いろんなアニメが見たんですよ。週2-3ぐらい見てて、そう、12話あるのアニメだったらもう週2-3個見ていますよ。もう一番ハマってる時期があったので。そしてなんか昔が見た作品って未だにまた思い出すとちょっとなんか記憶が埋もれてしまったので、結構昔特に中学校の時見た作品が結構見返しするんですよ。なんか前も言ってて、前はちょっとブリーチもう一回見てたので、結構ね、あ、終わりました。そうです、続いてちょっと続きますね。なんていうか、結構昔が見たものだから結構なんか覚えてないんですよ、何があったのか。長いから物語が具体的に、あ、これもあったっけみたいなシーンがいっぱいあったのですね。みんななんか
結構小さい頃の作品だったら今また見返すとやっぱ新しい感覚になるんですよね。やばい、中学校のことは小さい頃になってたんです。もう老化してますね。はい、ちょっと年がすいません。はい、次行きます。はい、大学です。こちらはですね、森拓さんからいただきました。大学について、はい、わかりました。ではキーワードフリートークスタート。スタートしました。はい、大学ですね。大学に関しては結構なんていうか学校よりちょっとコミケの記憶が強いんですよ。どうしよう、なんか大学試験がなんか結構なんか覚えたんです。で、大学の生活についてはまあコミケコミケか、あ、そっか、寮で住んでて、で、私生まれてから初めて寮に寮生活だから、なんか4人で1人の部屋に住んでますね。なんか一緒にご飯したり、一緒に授業に行くとか、そうですね、ちょっと新鮮ですよ。日本はちょっと違うんだけど、中国の大学はみんな寮住んでますね。はい、終わりました。でも確か大学に関してはちょっと日本と違うところはもう寮かもしれない。で、結構なんか4人からまあ6人8人一部屋も普通にあると思うんですよ。だからなんかもうなんか団体生活みたいなんですね。結構いろいろなんか大変なことところもあるんですよ。なんか結構早めに寝たい人とか、そう、なんかなんか夜でもずっとゲームやりたい人とか、こういう人たちは喧嘩するんですよね。そうです、はいはいはい。結構なんかね、私の寮は話し合わせて、ね、寝ようかな、もう寝ようかなみたいな感じ、みんな一緒に寝るんですよ。はい、こういう感じです。ちょっと今回1分間で話が終われないのが多くて、はいはい、引き続き番組のメッセージフォームに私に喋ってほしいキーワードを書いて送ってください。それではここで1曲お届けします。現在ね、学習配信サイトで配信中です。 Juvenile で柠檬气泡 featuring Liyuu。有着寂寞装得不太在意 Baby， 最真实的自己它到底会在哪里，想和你一起在黑暗线浪费一大把时间，一起在深深的森林寻找另一个世界，做丢的那颗心跳夏天的声音，之前喜欢的你情绪缺了点滋味，像草油带浓郁，一点一点感受你特别的香甜，跳舞的琴键谈论我的心间， Say goodbye to the past， 新的季节你我的诗篇。 Oh good day， 晚风一直吹，吹得人沉醉，一千零一夜不如你在身边。 Fly away， 没有错和对，有你能体会心动的完美，属于夏天的幻想，时间有限漫长，关于爱，关于你的愿望，放在我远方。
お届けしたのは Juvenile で柠檬气泡 featuring Liyuu でした。そうです、これはですね、Juvenile さんのグローバルプロジェクト第1弾シングルです。中国語バージョンの柠檬气泡 featuring Liyuu と日本語バージョンのレモネード featuring Liyuu の2つが配信中です。みんなたくさん聴いてください。両方聴けるので合わせて聴いてください。そして、あ、なんか今ね、ちょっとお知らせパートになったんですよ急にはい、そして11月2日水曜日にサードシングル Truthful Love をリリースします。10月放送のテレビアニメ夫婦以上恋人未満のオープニングテーマに起用されます。詳しくは Liyuu オフィシャルサイトをチェックしてください。そして番組では水槽の皆さんからコーナーへのメッセージを募集しています。今回やった1分間キーワードトークへのお題、そしてあなたのルールを教えてもらうルルかわいいマイルール、そして私に教えてほしい中国語は一言中国語講座まで、そしてリーズ館のお題は音楽雑誌リーユその目玉企画とはです。あ、盛りだくさんですね。4つがありますね。さすがさすが、1年2年前からやったこのリーユの初ラジでいろんなコーナーをだんだんね立ち上がってました。その他私への質問ややってほしいことなど番組サイトのメッセージフォームから自由に送ってきてください。みんなたくさん送ってください。たくさんのメール待ってます。それじゃバイバーイ。